静岡市を拠点とするプロ野球クフハヤテベンチャーズ静岡は開幕から明日で5ヶ月を迎えます。新球団として集客力が課題となる中、行政との連携で認知度向上と地域振興を狙います。球団名はクフハヤテベンチャーズ静岡に決定いたしました。今年静岡に初めてのプロ野球チームが誕生しました。NPB の球団数が増えるのは実に66年ぶり。本拠地となったのは静岡市が所有する清水井原球場です。こちら内野スタンドの防球フェンス、これを、かさ上げをしました。2メートルだったものを 3.5 メートルまで上げました。静岡市では3000万円の予算を計上し、プロ野球の試合ができる設備に改修しました。こちらの外野のフェンスの方もかなり開幕前は剥がれていた部分があったと思うんですけど、経年劣化の中でラバーフェンスが剥がれてしまったり穴が開いてしまったりというところがありましたので補修をさせていただきました。グラウンド設備の懸念は解消されたものの、今課題となっているのが集客力です。球場内の駐車場は600台しかないため、クフハヤテは周辺企業の協力を得て臨時駐車場を確保しましたが、これまで使われたことはありません。平均観客数はおよそ900人とファームリーグでは悪くない数字ですが、静岡市が来場者に行ったアンケート調査では、クフハヤテの応援に来たと回答した人が半数に満たない結果となりました。土日を中心に市内の中学校野球部の方にはですね、グラウンド整備とかボールボーイとかですね、練習補助といった形で、選手を身近に感じるような。静岡市職員の田村さんは4月から球団スタッフとして働いています。受付お願いします。お願いします。お願いします。今日はよろしくお願いします。田村さんは集客力アップのため地域振興に力を入れています。この日は東洋高校のチアリーダー部にグラウンドでのパフォーマンスを依頼しました。ちょっと緊張してたんですけど、みんなで声かけ合って最後まで自分たちの気持ちを高め合えたのですごい良かったと思います。自分たちが野球応援です、スタンドから見てた下のところで踊ることができて、すごい貴重な体験ができたと思うのですごい楽しかったです。まずは地元ファン定着を目指し、あの手この手を尽くします。アシタカ球場で行われる中日戦3日間は県民特別観戦デーと称し、県民を無料招待しています。今日は平日の昼間なんですが、子どもから大人まで幅広い層のファンが駆けつけています。県民無料招待は当初5000人を対象としていましたが、申し込み開始からわずか3日でいっぱいとなり、急遽8500人まで増やしました。そうですね、自分神宮よく行くんですけど、やっぱこっちの2軍の試合もかなり近い距離で選手ここも実際通ってたのでいいなと思います。まずは球場に来て、選手のプレーを見ていただかないと、来てください来てくださいだけだとなかなか理解していただけないので、限られた予算の中で厳しい状況ですけど、やれることたくさんあると思います、ね、さらに静岡市が主催するイベントでは選手自らチラシを配るなど認知度向上を図ります。チームにはかつて県内の高校野球を沸かせた選手もいます。芝っかこれいつも東海決勝東海大会ですね。池谷投手と竹内投手はかつて静岡高校のダブルエースとして活躍した同級生です。春の選抜では優勝した大阪桐蔭と熱戦を繰り広げました。7年後再びチームメイトとなった2人は、地元への恩返しが大きな役割だと話します。今まで野球に興味のなかったような人もこれを機に野球好きになってくれたら嬉しいと思いますし、僕はこの静岡っていう地がすごく大好きなので、盛り上げることに関われていることはすごく自分としては嬉しく思ってます。
まず12球団を目指すことが目標なんですけども、まあ、それとともに本当静岡の野球を盛り上げたいと思ってここに入団してきたので、この野球の面白いところとかそういうものを見てもらえる機会だなと思って。勝ち負けを超えた存在にが県民球団1年目のテーマです。初年度は地域への浸透を図ることが大切ですが、子どもたちの応援力強いですね。はい、そうなんです。その子どもたちにとって憧れの舞台が用意されました。はい、こちらです。 NPB 12球団ジュニアトーナメント、プロへの登竜門とも呼ばれているんですが、こちらに工夫早手が招待チームとして参加することが決まりました。はい、今週末に一次選考が行われまして、来月14日の最終選考で16人が選出されます。プロ野球選手への夢が身近に感じられる大会で、野球振興への貢献が期待されます。